2014年3月、韓国ソウルで始まった話だ。法廷の傍聴席が静まり返っていた。裁判長の声が静寂を切り裂く。被告人を無罪とする。その瞬間、一人の男が崩れ落ちた。膝をつき、両手で顔を覆い、声を殺して泣いた。傍聴席にいた家族が駆け寄る。母親が息子の背中を抱きしめ、肩を震わせた。法廷の中で、誰もが言葉を失っていた。12年だ。12年という歳月が、この男から奪われた。青春があった。仕事があった。家族と過ごすはずだった時間があった。それらすべてが、たった一人の記憶によって消えた。被害者は言った。間違いありません。この人が犯人です。と、確信に満ちた声で、はっきりと、迷いなく、警察の面通しの場で、彼女は男を指さした。100% 確実です。と、だが、それは違った。DNA 鑑定が、全てを暴いた。12年間、男は罪を犯していなかった。本当の犯人は別にいた。しかも、その真犯人はその後も同じ手口で犯罪を重ねていた。無実の男が塀の中にいる間、本物の加害者は自由に街を歩いていたのだ。人間の記憶は、信頼できるのか。目撃者の証言は、どこまで正確なのか。この事件は、そんな根本的な問いを私たちに突きつける。無罪判決の日、男は空を見上げた。長い間、空を見ていた。では、12年前、この男の日常は、どんなものだったのか。2026年、韓国のある無罪確定事件の資料を読んでいて、私は何度も手が止まった。12年、その数字が、ずっと頭から離れなかった。では、12年前、あの男の日常とは、どんなものだったのか。名前はイ・ジョンウォン。当時34歳。ソウル郊外の小さな町で、妻と幼い娘の3人で暮らしていた。特別な才能があったわけでも、特別な夢を持っていたわけでもなかった。ただ、穏やかに生きていた男だった。朝は決まって6時に起きた。娘が目を覚ます前に、味噌汁を作るのが日課だった。不器用な手つきで出汁を取り、妻に笑われながらも毎朝台所に立った。それが彼の静かな誇りだった。仕事は近所の工場での組み立て作業だった。給料は決して多くはなかった。残業も多かった。それでも休日には娘を公園に連れて行き、肩車をして歩いた。娘が笑うと彼も笑った。それだけで十分だった。近所付き合いも良かった。困っている人がいれば声をかけた。頼まれれば断らなかった。目立つ存在ではなかったが、いなくなれば寂しいと思われる。そういう男だった。2026年の今から振り返れば、それはあまりにも普通の日常だ。だが、普通の日常こそが、どれほど守りがたいものであるかを、この男は後に身をもって知ることになる。妻は妊娠していた。2人目の子供を、2人で密かに楽しみにしていた。名前も、もう決めていた。男の子なら、という話を夕食のたびにしていた。未来は、暖かかった。その未来が、一夜にして崩れ落ちる日が、もうすぐそこに迫っていた。何も知らないまま、彼はその夜も工場から帰った。娘に、お帰り、と言われ、妻の作った夕食を食べた。いつもと同じ夜だった。だが、翌日の朝、彼の人生は完全に別の軌道へと引きずり込まれることになる。一人の被害者の記憶が、一人の無実の男の12年間を奪う。その引き金となった事件は、ごく平凡な夜に起きた。その夜は、何も特別ではなかった。2026年より12年以上前のこと。ソウル郊外のある路地で、一人の女性が強盗にあった。男は突然背後から現れ、バッグをひったくった。女性は地面に倒れ込んだ。男はそのまま暗闇の中へと消えていった。時間にして、わずか十数秒の出来事だった。しかし、被害者の女性はこう言った。犯人の顔は、はっきり見た。絶対に忘れない。と、彼女の証言は、確信に満ちていた。恐怖の中でも、その顔を脳裏に刻んだのだと、彼女は繰り返した。警察はその言葉を信じた。捜査が始まった。近隣で過去に軽微な前歴があった男が浮かび上がった。工場で働き、家族と静かに暮らしていた。あの男だ。外見が
被害者の証言とある程度一致した。それだけだった。それだけの理由で彼は警察署へと連行された。取調室に座らされた彼は意味がわからなかった。なぜ自分がここにいるのか、そう問い返しても誰もまともに答えなかった。やがて被害者との対面が行われた。いわゆる面通しだ。複数の男性が一列に並ばされ、被害者が確認するごく標準的な手続きのはずだった。被害者はしばらく全員の顔を見た。そして迷うことなく指をさした。この人です。間違いありません。100%この人が犯人です。彼女の声は震えていなかった。その瞬間、男の運命は決まった。だが一つだけ誰も気にしなかった事実がある。強盗が起きたのは夜だった。路地に街灯はほとんどなかった。犯行時間は十数秒。被害者は恐怖で混乱していた。人間の記憶は感情が高ぶるほど歪む。それは今日の科学が証明していることだ。しかし当時その知識は捜査に生かされなかった。被害者が確実だと言った。それで十分だった。男は逮捕された。取り調べは長く続いた。彼は一貫して無実を訴えた。しかし確信に満ちた被害者の証言の前ではその訴えは空気のように扱われた。こうして一人の無実の男が司法という大きな歯車に飲み込まれていった。家では妻が待っていた。幼い娘が父の帰りを待っていた。しかし彼はその夜家に帰れなかった。翌朝彼に告げられたのは正式な起訴という言葉だった。正式な起訴。その言葉が男の人生を二つに分けた。裁判は淡々と進んだ。検察側が用意した証拠は身のところ多くなかった。物的証拠はほぼ存在しなかった。凶器も指紋も監視カメラの映像もあったのはただ一つ、被害者の確かな記憶だった。法廷で被害者は再び証言台に立った。声は揺れていなかった。目は被告席の男をまっすぐに見ていた。間違いありません。あの夜私を襲ったのはこの人です。その言葉は法廷の空気を固めた。弁護側は反論した。アリバイがある。証拠がない。目撃証言だけで有罪にできるのか。しかし裁判官は被害者の証言を重く受け取った。当時の司法において被害者が確信を持って指し示した証言はそれだけで大きな重みを持っていた。人間の記憶は正確だという前提がまだ疑われていなかった時代だった。判決が下りた。有罪。男は法廷でうつむいた。言葉が出なかった。隣に座っていた弁護士もしばらく動けなかった。判決文が読み上げられる間、男の頭の中にはただ一つの光景が浮かんでいたという。娘の顔だった。朝家を出るとき手を振っていた娘の顔。あの笑顔にもう簡単には会えない。そう理解した瞬間、男の目から涙がこぼれた。しかし法廷はその涙に構わず進んでいった。控訴した。しかし結果は変わらなかった。再審請求も却下された。司法の扉は固く閉ざされていた。こうして男は刑務所へと送られた。12年という時間が静かに始まろうとしていた。外では誰かが同じ手口でまた別の誰かを傷つけていた。しかしそれを知る者はまだ誰もいなかった。ペッピが閉まる音は思ったより静かだった。しかしその静けさこそが男を最も深く傷つけた。刑務所の中は時間が違う速さで流れる。外の世界では季節が変わり、人が生まれ人が死んでいく。しかしここではただ同じ朝が来て同じ夜が来る。それだけだ。最初の1年、男は毎日訴え続けた。自分は無実だ。自分は何もしていない。しかしその言葉を真剣に聞く者は誰一人いなかった。受刑者の言葉など信じる者はいない。誰もがそういうものだと思っているからだ。やがて男は叫ぶことをやめた。叫んでも何も変わらなかったから。独房の薄い壁にも垂れながら男はよく目を閉じた。目を閉じると娘の顔が浮かんだ。まだ幼かった頃のあの笑顔。しかし日が経つにつれその顔が少しずつ滲んでいった。記憶というものはこんなにも頼りないのか。そう気づいた時、
男は泣いた。声を殺して、泣いた。やがて泣くことすら、できなくなった。感情が枯れていくのが、自分でも分かった。それでも、男は生き続けた。なぜか、娘に、もう一度会いたかったからだ。ただ、それだけだった。外の空は、棒の小さな窓からしか見えなかった。その切れ端のような空を、男は毎日眺めた。雨の日も、雪の日も、晴れた日も、空だけは、壁の外と同じだった。3年が過ぎ、5年が過ぎた。無実を訴える手紙を書き続けた。しかし返事は来なかった。弁護士を探そうとした。しか資金はなかった。家族も少しずつ疲れていった。それは仕方のないことだった。誰だって終わりの見えない戦いには疲れる。男を傷つけたのは犯罪者の烙印だけではなかった。周囲の人間が少しずつ遠ざかっていくこと。それが何よりも痛かった。10年が過ぎる頃、男はほとんど諦めていた。このままここで終わるのかもしれない。そう思った夜が何度もあった。しかし完全には諦めきれなかった。どこかにまだ小さな火が残っていた。消えそうで消えない火が。そしてその日に、ある日、外から風が吹き込んできた。男を見捨てていなかった人間がまだいた。男を見捨てていなかった人間がまだいた。その一人は妻だった。面会のたびに夫の目がうつろになっていくのを彼女は見続けた。それでも来た。子供の手を引いて何時間もかけて来た。刑務所の面会室のガラス越しに彼女はいつも同じことを言い続けた。信じている。必ず終わる日が来る。その言葉だけが男にとって唯一の現実だった。しかし妻一人の力では壁は動かなかった。証拠はない。再審を求めても裁判所は門を開かなかった。何度請求しても棄却、また棄却、その繰り返しだった。10年以上が過ぎた頃、一人の弁護士がこの事件と出会った。彼は冤罪事件を専門に扱ってきた人間だった。勝てる可能性が低い事件でも諦めずに向き合い続けてきた。記録を読んだ時、彼は静かに目を細めた。目撃証言だけでこれほど長い刑期が確定している。それだけで彼には十分だった。弁護士は記録を掘り起こし始めた。事件当日の状況、被害者が犯人を目撃した時間と場所、光の角度、距離、混乱の中で人間の記憶がどれほど歪むのか、そういった一つ一つの事実を時間をかけて積み上げていった。同じ頃、市民団体も動き始めた。冤罪被害者を支援するために集まった人々だった。有名でも力があるわけでもなかった。それでもこの男の話を聞いた時、黙っていられなかった。彼らは署名を集め、声明を出し、メディアに訴えかけた。誰かが知らなければならないと信じて、社会はすぐには動かなかった。それでも少しずつ空気が変わり始めた。弁護士は一つの可能性にたどり着いた。当時現場には証拠物が残されていた。しかし DNA 鑑定は一度も行われていなかった。なぜか技術がなかったわけではない。ただ誰も必要だと思わなかった。被害者が確実にと言っていたから、それだけで十分とされていたのだ。この証拠物をもう一度調べることができる。弁護士は確信した。そして新たな鑑定の申請が行われた。12年間誰も開けようとしなかった扉にようやく手がかかった瞬間だった。新たな証拠が動き始めた。弁護士が申請した再鑑定、その対象となったのは事件当日に現場で採取された遺留品だった。強盗が触れたとされるもの、被害者の衣服に残された痕跡、そして犯行に使われた道具の一部。12年間証拠として保管されながら一度も詳しく調べられることのなかったものたちだ。当時の捜査では被害者の証言が全てだった。確実にこの人だという一言があらゆる疑問を塗り替えた。 DNA 鑑定を求める声は記録のどこにも残っていなかった。技術は存在していた。しかし使われなかった。それがこの事件の最大の盲点だった。鑑定の申請が受理された。結果が出るまで時間はかからなかった。検出された DNA のプロファイルは収監中の男のものとは一致しなかった。完全に
別人だった。数字は嘘をつかない。記憶は揺らぐ。しかし、遺伝子は揺らがない。現場に残された痕跡は、静かに、しかし確実に、真実を指し示していた。さらに、もう一つの事実が浮かび上がった。DNA 照合の過程で、別の事件との一致が確認されたのだ。同じ手口、同じ特徴、そして、同じ人物の DNA。男が収監されてから数年後、韓国国内で起きた別の強盗事件。その現場に残されていた痕跡と、今回の鑑定結果が、2人と重なった。真犯人は、外にいた。男が塀の中で時間を刻み続けている間、本当の犯人は自由に生き、また誰かを傷つけていた。この事実が明らかになった瞬間、関係者の誰もが言葉を失ったという。内部からも、声が上がり始めた。当時の捜査に関わった人物の一人が、弁護団に接触した。最初から、証言だけで進めることに違和感があった。という証言だった。しかし、当時は言えなかった。組織の空気が、疑問を封じていた。12年という歳月が、ようやくその口を開かせた。証拠は、揃いつつあった。DNA、別事件との一致、内部からの証言。それぞれが単独では弱くても、重なり合うことで、動かしがたい真実の輪郭を描き始めていた。最新の扉は、もう目の前にあった。次に問われるのは、司法がその扉を開けられるかどうか、だった。最新の扉は、目の前にあった。しかし、扉の前に立つことと、扉を開けることは、全く別の話だ。弁護団が再審請求書を提出したのは、収監から12年が経過しようとしていた頃だった。DNA 鑑定の結果、別事件との一致を示す記録、そして内部からようやく届いた証言、それらが束となって裁判所の机の上に積み重ねられた。裁判官は資料を手に取った。沈黙が続いた。再審が認められるためには、確定判決の証拠より明らかに無罪を証明できる新証拠が必要とされる。これは法律が設けた高い壁だ。無実の人間であっても、証拠が足りなければ壁は越えられない。しかし、今回は違った。DNA 型は完全に一致しなかった。被告人のものではなかった。それは、もはや、疑いではなく、事実だった。再審開始の決定が下された瞬間、法廷の空気が変わった。そして、再審が始まった。法廷に立ったのは、12年分の時間を刻んだ顔をした男だった。かつて法廷でうつむいていた青年は、もういない。その目は、今度こそ正面を見据えていた。検察側は、新たな主張を組み立てようとした。しかし、土台はすでに崩れていた。被害者の記憶という、唯一の柱が、科学という事実の前に倒れていた。そして、もう一つの事実が浮かび上がった。真犯人が、いた。同一の手口、同一の地域、週間後に起きた別の事件。DNA 型が、そこに残されていた。12年間、誰かが塀の外で同じことを繰り返していた。そして、誰も気づかなかった。気づこうとしなかったのかもしれない。被害者は、再び証言台に立った。確実に、あの人だと思った。その言葉は、嘘ではなかった。彼女は本当にそう信じていた。だから罪はない。という人もいる。しかし、一人の人間の人生が12年間消えた事実は、信じていたかどうかに関係なく、存在し続ける無罪判決が言い渡された。法廷に静寂が落ちた。誰も拍手しなかった。誰も泣き崩れなかった。ただ、長い沈黙だけがあった。その沈黙の意味を言葉にできる者は、その場に一人もいなかった。12年という時間は、判決文の一行では取り戻せない。次に問われるのは、無罪のその後だった。無罪。彼は、すぐには立ち上がれなかった。足が、動かなかった。12年間、その言葉を待ち続けた。夢の中でも、独房の天井を見つめながらも、何千回も想像した瞬間だった。しかし実際にその言葉を耳にしたとき、彼の中には、歓喜も、安堵も、訪れなかった。ただ、空白だけがあった。釈放された日、彼は刑務所の門の前に立った。空は青かった。風は穏やかだった。
しかし、その景色がまるで他人のものに見えた。社会は続いていた。12年の間、世界は動き続けていた。彼が失った時間の中で、人々は生きていた。笑い、泣き、恋をして、子供を育てた。彼だけが止まっていた。IMG。刑務所の門の前に立つ男性の後ろ姿。逆光。職場はなかった。履歴書にかける12年間が存在しなかった。前科の記録は無罪確定後も長い間彼の名前に影を落とした。住む場所を探すたびにその影が先回りした。家族は待っていてくれた。しかしその家族との関係も元のままではなかった。12年という時間は距離を生んでいた。言葉では埋められない静かな断絶があった。再会した夜、彼らは食卓を囲んだ。しかし笑い声はどこかぎこちなかった。IMG。夜の食卓、家族が静かに向き合う場面。国家保障が支払われた。しかしその金額は12年という時間の重さに到底見合うものではなかった。失った青春は、失った健康は、失った人間関係は数字に換算できるものではない。保証とは謝罪ではなかった。制度が書類の上で清算しただけだった。彼のトラウマは続いた。夜になると独房の夢を見た。鉄格子の音が耳の奥で響いた。人混みに入ると息が詰まった。警察官の制服を見るだけで体が固まった。心の傷は無罪判決では治らなかった。IMG。窓の外を見つめる男性。表情は遠く移ろう。変わったこと、変わらなかったこと、そして変えなければならなかったこと。彼の釈放は終わりではなかった。別の問いの始まりだった。なぜこうなったのか、どうすれば防げたのか、そして同じ過ちが今この瞬間もどこかで繰り返されていないか。次に語るのはこの事件が残した問いの最後の答えだ。彼は自由を取り戻した。しかし12年という時間は戻らなかった。20代の青春、家族との日々、夢を描いていたはずの未来、その全てが一人の女性の確かな記憶によって奪われた。彼女を責めることは簡単だ。しかしそれで終わらせてはいけない。問題はもっと深いところにある。なぜ目撃証言だけで逮捕が可能だったのか。なぜ弁護は機能しなかったのか。なぜ DNA 鑑定は12年後まで行われなかったのか。一つ一つのなぜが積み重なって一人の人間の人生を消した。そして忘れてはならないことがある。彼が刑務所にいた12年間、本物の犯人は外にいた。同じ手口でまた別の誰かを傷つけていた。無実の人間を閉じ込めることは被害者を守ることにもならなかった。目撃者の記憶は完璧ではない。人の脳は恐怖の中で真実を歪める。それは弱さではない、人間であるということだ。だからこそ制度がその弱さを補わなければならない。2026年の今も世界のどこかで同じ構造が誰かの人生を奪っている可能性がある。あなたに一つ問いたい。もしあなたが目撃者だったら自分の記憶をどこまで信じられるか。そしてもしあなたが彼だったら誰に何を求めるか。正義とは犯人を罰することではない、真実を守ることだ。この事件は終わった。しかしこの問いはまだ終わっていない。